どうも、こんにちは、こんばんは。ニュースターです。僕はですね、今ですね、地元柴田町の城址公園の桜を見に来てるんですけど、今分かるように景色は夜です。はい、てなわけでライトアップ的なものは今年新型コロナの関係でやってないようなんですけど、ただですね、結構ここ坂になっていて、城址公園登っていくところになるんですけど、こうやって一応光はついていて、なんかディズニーランドみたいな感じでちょっと電気がついてるので、一応、ライトアップっていう形でちょっと見にくいかもしれないんですけど、桜は見えるので、ちょっと歩いていきたいと思います。ですこういう風に綺麗に電気はついております。結構デートで来てる人とかも多くて、これなんか連行なんですよね。桜じゃないんですよ、残念ながら。はい、こっちがですね桜なんですけど、本当はね、日中来ると結構桜が綺麗なところになるんですけど、残念ながら夜ということで、夜桜的な感じで楽しんでいきたいんですけど、ただコロナの関係で桜祭りが中止してる関係で、残念ながらこういう普通の電球はあるんですけど、夜桜はやっておりません。はい、ただライトアップに照らされた、こうやってこれ桜なんですけど、皆さん見えますか、わかりますか。スマホのカメラと一緒に、スマホの電気とカメラと一緒にやって、夜桜っていうことで、これも一種の一つの夜桜ということで、ちょっとやらせていただいております。こういう電球の配置なんか見ると、なんかディズニーランドに来てるみたいな感じですね。本当に。ところどころでライトアップはできそうなところは、こうやって夜桜になってます。はい。一応夜桜ということで。結構ね、カップル連れが多いんですよ。結構坂で登っていくとこはあるんですけど、道路は結構整備されていて、歩くところが、結構車もさっきから来ていて、上の方みんな見に来て、なんかそれで、なんか結構今帰りっていう人も多いらしいんですけど、とりあえずは城址公園のところまで歩いていきたいと思います。はい。こうやってちょっと健康器具があるところもあったりとかするんですけど、一応夜桜ということでやっています。ライトアップは残念ながら桜に向かってはされてはいないんですけど、一応結構きって、結構前に家族連れがいたりとか、カップル連れがいたりとかで、結構あんまり撮影とかがしにくい状況ではあるんですけど、とりあえず少しずつ行っていきたいと思います。こっちも電球ちゃんとついててね、そこ実は植樹千年の達成の記念ということで出来上がります。はい、ちょっと綺麗なとこ、ここ光ちょっと集中してるんですね、坂になってるとこで。こうやって一応夜桜ということで今映してます。こっちでライトアップは残念ながらされてないんですけど、自分のスマホの方で電気つけておりますので、あしからずお願いします。てなわけでまだ登ってきます。これも一応夜桜ということで、ライト近いからこの辺綺麗かな、多分この辺多分一番綺麗だと思うんで、ここも夜桜という感じでやっていきたいと思います。こんな感じで、まだちょっと登るんでちょっときついかもしれませんが、やっていきます。ここちょうどいいね、カーブ的に光
光の当たりとかが、はい、電気、車降りてくるので車の電気でライトアップされてるというそんな状況になってるんですけど、こんな感じで本当だったらコロナなかったら多分上の方の広場があって、そこは多分宴会とかで夜結構賑やかになってたりするはずなんだけど、まあもうそういうの自粛ですからね皆さん。もうとりあえずね、桜は見て楽しめと、そんな感じで多分もうやってるね。あ、ここは連行ですね。光の加減の関係でね、やっぱりね、連行と桜と分かりにくくなって、もう桜結構散ってるんですよ。はい。もうだから今が見納めということで、とりあえず上がってきました。船岡城址公園のとこの、とりあえず広くなってるところ、ここまで上がってきました。はい。一応夜桜ということで、ちょっとこんな感じで見せています。ここライトアップして完全に夜桜ですね。はい。家族連れがちょっと写真撮影してたんで、ちょっとあんまり直接は撮りづらいんですけど、ここです。こんな感じで、これぞ本物の夜桜というか、普通の電球に桜はあるだけでも夜桜になってしまう。あと車のライトアップも夜桜ですね。はい。ここ一番綺麗だね。さっき訂正で、ここは船岡城址公園の門の前となります。なわけでちょっとね、こんな感じで夜桜の方ちょっと歩きながら、ライトアップちょっと歩きながらちょっと来ました本日は。はい、こんな感じで桜最後におまけに行きます。はい、桜です。てなわけで、なおか女子公園の門の前まで来ました。はい。本日もご視聴いただきありがとうございました。また何かありましたら動画の方アップしていきたいと思います。チャンネル登録や高評価、コメントなどもお待ちしておりますので、ぜひよろしくお願いいたします。本日も長い時間お付き合いいただきありがとうございました。ニュースターでした。バイバイ。